皆さんこんばんは、リサです。前にね、滑舌の動画あげたと思うんだけど、そう、その格好のままです。すいません。そう、その後にお風呂に入ろうと思って、でもちょっとお風呂で試してみたい面白いパックがあったので紹介していこうと思います。今日はそれがこちら、デレンススーパービューティーパックです。だがしかし皆さん見てください、ペランペランでございます。こちら10枚入りのスーパービューティーパック、なんと塩石パウダー混入抗菌発汗マスク。作用はですね、顔痩せ、たるみ肌、乾燥肌、こじわ、むくみ肌に、スーパービューティーになります。この中の悩み、ほとんどの人が抱えてるんじゃないかな。そしてこの絵、街中のちょっと錆びれた化粧品店を思わせるような素敵な昭和のようなイラスト、信憑性があるよね。輝きのある美しさを磨くビューティーパック。というわけでですね、こちらですね、サーモグラフィーではっきりわかる、わずか6分で体温が急上昇という、この面白いパックをアマゾンパイセンで見つけたんですよ。こちら値段入れておきますね。お安いのです。まあでも何が何だかこれはわかんないということなので、裏のね、説明を読みたいと思います。スーパービューティーパック。スーパービューティーパックは遠赤外線パウダー混入素材で作られた抗菌マスクです。このスーパービューティーパックのフェイスケアは、人体の熱エネルギーを利用した遠赤外線の働きにより、発汗作用を流して顔痩せ引き締め、同時に乾燥しやすい目尻や口元のお肌に潤いを与えるので、化粧のりが悪い、肌が乾燥している、小じわやたるみが気になる、顔のむくみが取れないなどの悩みを持つ方には特におすすめです。いつものお手入れにプラスするだけで、スーパービューティーパックがフェイスバランスを整えて、お肌にみずみずしい輝きを取り戻し、あなたの素肌の美の追求をお手伝いをします。なるほどでございます。遠赤外線のパウダーにはそんな作用があるんです。素晴らしいパックじゃないですか。スーパービューティーパック、ご利用方法。1、化粧を落として洗顔し、いつもお使いになっている乳液、クリーム等を顔全体に塗ってください。2、スーパービューティーパックの鼻のあたりに合わせ、顔の中心から外側へ撫でつけるように貼り付けてなじませ、そのまましばらくリラックスしてお過ごしください。乳液やクリーム等の保湿成分の浸透力を高めます。なるほど、より奥に入れてくれるということ、効果があるみたいですね。まあ、洗顔してスキンケアの後、クリーム塗った後に使う、そういう使い方、もう一つあります。もう一つはですね、スーパービューティーパックをつけたまま入浴します。サウナに入ったように汗が出て爽快な気分が味わえます。多量の汗とともに余分な水分や角質層に蓄積された皮膚の汚れや老廃物を外に出しますので、化粧のノリがさらに良くなります。というこの2つの使い方ができるわけですね。発汗作用を促してくれるんだったらね、こうお風呂に半身浴とかして温まってる時の方がより効果がありそうな感じがするので、この2通りをね、今回紹介していこうと思います。で、このお風呂に入ってる時は10分から20分後、十分に汗が出たら静かにスーパービューティーパックを剥がします。軽く汗を洗い流して、いつもと同じお肌のお手入れをしてください。手に触れる皮膚の柔らかさがスーパービューティーパックの使用する前とは違っていることを実感していただけるはずです。発汗を促してくれたり、肌を柔らかくしてくれたり、そしてクリームつけた後に浸透力を高めるという効果でも使えるという、まさにこれがすごいいいものだったら、まさにスーパービューティーパックなんですよ。きた。じゃあ早速お風呂に行って、サウナ的なね、発汗をするやり方の方からやってみようと思います。じゃあ皆さん一緒に、せーの。ペラペラなの、はっつくのかなって感じなんだけど、今顔洗って乾いてるからさ、張り付かないよね。お湯ペペとつけてね、この張り付けがしにくいかもしれない。はい、じゃあこんな感じでちょっとしばらく待っていきましょうかね。はい、今編集に没頭しすぎまして、風呂でちょっと編集してたんですけど、なんと1時間経ってしまいました。これつけて6、7分ですっごい汗がラーラー出始めたんですけど、もうその汗はどこかに行くくらい、ちょっと集中しすぎましたね。ちょっと剥がしていきたいと思います。ここニキビで痛いなぁ、本当に。触った感じはあんまり柔らかくなったかどうかとか、そういうのはわかんないですね。あぶさきは貼りました。これがニキビに効くのか不明ですけど、まあそれはいいんですよ。はい、じゃあやっていこうと思います。今ね、オーセのバランサーあるから導入からね、やっぱしていかないと。何も考えない、
間です。マインドフルネスというの動画を上げましたが、それ今まあ動画撮っちゃってるからあれなんだけど、なるべくスキンケアしてるとき本当に考えないように、何も考えないようにしてます。リセットの時間です。ニキビもねリセットしたりです。どんどんスキンケアしていきましょうね。はい、はい、がっつりやりました。そうしたらこのスーパービューティーパックしていきましょう。今度はね、乾いてないからつきやすいかと思います。このね、鼻を中心に合わせて空気を抜くようにってことです。あ、待ってください、今日のタオルも相まって完全に今日はウルトラマンですね。いかがですか、どうですか。今スクショタイムですよ。はい、ということでスクショタイム終わりです。まだね、あったかさとかのとこに感じてこないですかね。はい、では少しまた待っていこうと思います。なんかちょっと20分くらい経ったんですけど、若干なんかねじんわり感がしてきたので、剥がしていこうと思います。これでプッシュして押し込めばいいのかな。まあ確かにもう顔はじんわりしていますけれども、まあ確かにでもなんか、うわ、びっくりした、目覚まし2時に、要はラップしてたみたいな感じだから今しっとりしてるのは普通かなっていう感じがするけど、まあ言われてみればなんかちょっと入ったかなみたいな感じはしなくもないけど、単純に今こう蓋をしてたからそういう風に感じるのかもしれないですけど、うん、そんな感じ。なんだろうな、柔らかくなったとかそういう感じはあんまりしないかなっていう感じですかね。うん、まあじんわり感は温まるっていうのは結構あります。まあ使い方としてはスキンケアした後に使うよりかはお風呂で使ってめちゃくちゃ汗かくみたいのがいいかなと思うんですけど、まあ、顔汗かいたからってちっちゃくなるってもんなのかな、なんかそれもなんかよくわかんないから、結局のところスーパービューティーパックはスーパービューティーなのかどうかと言われるとちょっとよくわからなかったです。まあでもね、汗は確かにすごくかくので、お風呂で汗かきたいんだっていう人はぜひね、お風呂で試してみてください。というわけで今日はスーパービューティーパックの紹介でした。最後まで見てくれてありがとうございました。ではまた次のビデオでお会いしましょう。バイバーイ。